光秀、何故に本能寺を攻めたのじゃ。敵は本能寺であり、行け行け行け。機長は春が大好きです。花が咲き、鳥は歌い、命の息吹を感じます。自然はこれほど穏やかなのに、なぜ人は争いにばかり気を取られているのでしょう。人の心に野望とか欲望という気持ちがある限り、争いは起こるのです。娘、この美濃を出るがよい。この美濃はあのうつけの軍門に下るは目に見えておる。時代は大きく動く。神なる我のために焼き尽くせ。主とて逆らえば、ただ灰になれ。我が過去よ、使えた悪魔。夢見た昔、恋するだけで輝いた。夢見たあの日、春を感じて幸せでした。人様、貴様様！貴様様、重兵、まだ見ぬあなた様のやや様にお会いしとうございます。敵も敵もない世界でお会いしとうございます。